余裕で。大泉翔、現役ファイターとしての意地があるからよ、負けらんねえんだよ。まあ、チャンピオンだけど所詮女子だし、身長差もあるから明日ボコボコにしてやっからよ。待っとけ、女でも子供でも関係なく殴り倒してやるよ。おい、ナックル、俺に KO されて次の試合出れなくても知らねえがんな。俺が東京の大泉翔で。この試合に向けてなんかすごい体調整えて。そうね、食事切り替えて運動して6キロ2週間で。マジっすか。一応毎日ジムに通って。でも絶対勝ってやろうと。そうっすね、自信ありますよ。そうですね、やっぱ男である限り負けられないな。めっちゃ顔引きつってんじゃん。マジっすめっちゃ顔のブーってビビってる。マジっすどうも、南海の黒カッパ、堀井ってことです。今日はノーガード戦法で来たから、帽子かぶんないノーガード戦法で来たってことですか。髪の毛ノーガードってことですね。ノーガードで、髪の毛ノーガードということで、今日はナックル選手と俺の一番可愛い弟分が喧嘩ということで、俺はレフェリーになってこと思うから、俺の弟が K1 の女子チャンピオンを吹っ飛ばしてくれることを期待して行こうと思います。ラッキーパンチャンネル。ヤヒーすごい怖いんですけど、ルールありだったら倒せるかな。もう K1 ルールなんで、はい、もう一瞬 KO で。チラッと相手見えたと思うんですけど、印象とかどうですか。向き合いたくない。ただでも今日はあの向き合いたくないじゃなくて戦ってもらうんで、もう女とか体重差とか関係なく、関係ないです。もうチャンピオンとして、はい、ヤンキーをやらなきゃやられると思うんでやります。ありがとうございます。ちなみにナックルさん見てどうすか。やってやろうか。正直どうすか。見て強そうです。強そうすか。めっちゃ練習です。マジっすか。勝てる自信は。勝たないといけないなって。全然ヤンキーとしてイケイケじゃない。あ、しょっちゅう頭回んないですよ。怖くて怖くて緊張すぎて寝れなかった。昨日人気悪すぎて1時間後起きる。リアル女子会マジでタケルだから。マジだ、ね、本当に。いや、ファイトスタイルタケルっぽいですもんね。いや、もうガチでもう。今ヤンキー緊張してるんですけど、どうですか。笑顔作って緊張はほぐしないところ。ちなみに何歳ですか。僕13歳。中学1年生ですか。中学2年生。中学2年生にアドバイスもらってますけど、どう思うの。いや、私24歳なんですけど全然変わらないです。わかりました。山崎コシと試合して、ブコボコにされてるんですよ。そうお前も同じだよ。同じみたいも。そっちは選手だからいいけどな。仕事だからね。女に負けるんすか。いや、負けないです。じゃあなんで緊張してんすか。プレッシャーの場合です。ということで、ワイルディージム、美しすぎるゴリラ、クラッシュアトム級チャンピオンのナックル選手、お願いします。俺の弟分、東京の頭、大泉翔。喧嘩最強にヤンキーが強いのか、クラッシュ女子アトム級チャンピオンが強いのか、検証していきたいと思います。はい、己のプライドをかけてってことでよろしいですか。そういうことで、対戦相手に一言ずつもらうと思うんで、まず、チャンピオンのナックル選手、一言、いいですか、ヤンキー。どうですか、改めて目の前で見て体格差もありますけど、ちょっと顔がかっこいいなって思って、はい、ちょっと出てますね。大丈夫です、大丈夫です。緊張しすぎないです、ね。何にも響いて、何にも響いてこない。何にも響いて、何にも入ってこないですね。では東京アトム、チャンピオンで強いと思いますけど。緊張してます。ということで、スパーリングという名の両者一度プライドをかけた結果を聞きたいと思うんで、じゃあ行きますか。初半勝は普通にナックル選手のボコボコにするんだけど、ウェイト差があるから、はい、あの最初の方はちょっとナックル選手も舐めてるから、はい、最初ちょっとパワーで押されて、はい、その後あの東京の頭が、まあ、あの感じブルってるから覚えたら終わりだと思う。ってなんかハワハワしてますね。うん、取りちゃうんだね。
何グローブ取ってんすか。何取ってんの。プレッシャーに負けちゃうし。いい加減にしてよ。呼んでんのどうすんの。はい、呼んでんのどうすんの。だってやるって言って、だってもう1時間半経ってるんですけど。俺やるしかないじゃないですか。俺やるしかないじゃないですか。俺やるしかないじゃないですか。頑張ってくれ。まあ、俺も男の意地見せてやったるんで。任せんな。はい。リーゴー。なんで止めたの。なんだって立ち上がってねえじゃねえか。すぐ立ち上がる。聞いてるか立てなかったんだろ。あんま言えねえじゃねえか。デイビー、おい、もうカメラ消したら切れるからな。やってる、できるよ。どうでした、こいつは。酒によらずすごいスタミナがあって意外によかった、意外に良かったっていう。しんどかったです。お疲れ様でした。なんで戦わなきゃいけない俺ら。大泉翔がブルって逃げたからラッキーパンチャンだよ。ということで今一通りやってみたんだけど、俺の弟はあの大泉翔がブルってデブマネージャーのもういい加減にしろよクソ野郎がやったんだけど、なんデブとハゲのコンビって最悪だな。それが俺らのコンビだろ。おいこんなんじゃラッキーパンチャン当てらんねえじゃねえか。当たるよ、ハゲとデブで当てんだよ。だから今日は終えてみて、まあ、120キロ、115キロぐらいあるんで、キロとやっぱやらないっすよね。やらないです、楽しかったです。ああ、いい経験になりました。相撲で押し切れるかなと思ったんですけど。本当に今日はありがとうございました。ありがとうございました。
ということで、今日は伊藤も級の伝説のレジェンドナックル選手来てもらって、うちのヤンキーが逃げてマネージャーを叶えてもらって、俺は気持ちがスッキリしてます。ということで、高評価、チャンネル登録、あと次ナックル選手の試合が発表されたら皆さん絶対見に来るように。ということで、バイバーイ。